ルガーの湖は、スイスティチーノ州からイタリア・ロンバルディア州にかけてのアルプス山間部に広がる湖である。湖の中央部西岸に、同名の町、ルガーノがある。チェレージオことも呼ばれる。ラテン語のスリジームがイタリア語化したものだが、語源学的に不確かではあるが、ラテン語のセロッサ、つまりサクランボから来たという説と、ローマ時代以前からの固有の地名だという説がある。 ルガーノ湖と周辺自治体湖は複雑な形をしているが、その所属は型以上に複雑である。大まかに北東部と南西部がイタリア領、中央がスイス領である。北東部沿岸のイタリア領はコモ県所属でポルレッツァなどの町がある。中央部はスイスティチーの州に属し、西岸には湖畔最大の都市、ルガーノがある。ルガーノの対岸には イタリア領の飛び地、カンピオネギターリアがある。南西部のイタリア領は、バレーゼ県所属となっており、ポルトチェレージオなどの町がある。流入する大きな川はなく、トレーザ川が南湖畔からマジョーレコへ流出している。このため、ティチーノ川の流域に属している。ありがとうございます。